はい、ありがとうございます。 I love you, OK この世界って感じの人がね、たくさんいてます今日はね、ちょっとライブがね、またやってるみたいで、ライブ50周年。そうそう、なんかね、いつも EXILE とかね、ジャニーズとかやってるんですけど、今回は矢沢さんということで、大体あの辺にね、集まるんですけどファンが、そう、すごいよ、同じ格好した人がチャイナタウン、あー、めっちゃいいな、タウン。まだ1回もミニ四駆の話してませんね。そう、本戦なんで、本戦なんで、本戦なんで、昨日みんなおのおの悩みましたね。え、眠れない夜、眠れない夜、天地返し、特に一番さん、なんかすごいのがついてたんでめっちゃいいですね、後で見たいです。後で、はい、というわけで今からちょっとご飯を、ね、JG もおるで、あ、おるでね、あの昨日いろいろ言われてたけど JG ファン、あ、あんま知らへん言われたのあのね、中さんがね、ここに注目っていうのがあった私取ってきてるっていうところで言うで、言うで若いからね、20代中盤、20代中盤ですから、ファンがショックを言うで20代中盤やからねだけで今からね、ちょっと腹ごしらえでもしてね、まあまあちょっと、ちょっと時間がね、そう、もう結構カツカツなんですよね、2時で、2時半から2時半が JG スタート、そうそう、一番やる気ないやつがねなんで、はい、ちょっとね、まあまあまあ、ちょっと見送りながら、その JG は今腹減ってないと言うても腹減ってない、サンドイッチ食うだから腹減ってないイカやのにサンドイッチ、いや、ちょっとイカやのにサンドイッチ食ってるだけ、え、かけだやろ、食べるやろ、イカは食べるやろ、イカは食べへん、イカはプランクトン食うんすよ、イカはプランクトンお前、おっとも怒られろめっちゃ睨まれました。竹を後で呼び出しイカ目でイカ爪で、イカ爪で、じゃあ用意して頑張ります。一日はとりあえず2本、2セットかな、いやらしい色だね言われてるで言われてるでまあ先頭バッターとしてね行ってもらいましょう。上をしのぐためにエビチーエビチーカズチー色合いはそれしかない、はい、タワちゃんがもう、はい、なんかもうマネージャーみたいになってねはい、エビチー、ありがとうございます。あー、エビチー、ありがとうございます。いってらっしゃい、いってらっしゃい。 JG 行きました。うわぁ、すげー、すげーのついてるこれ効くの、これでもさ、はい、重さっていうよりあれやろ、流れ的に空気のあれでやろ、はい、あー、頭触るっすね。ドライヤーの弱い風がーってやったら 2g も増えてる下の重さが2g やったら相当っすよ。相当受けてる。だってこれのなんか小さいやつあるじゃないですか、そろばんみたいな、あれ 2g ちょい。あ、そうだ、はい、ほんであれやろ、単純に重さだけじゃなくて、こう、こう空気当たったらこう向こうとする、はい、あれ、うん、そうだね、買ったな店、あ、いいですね、あ、これいけてる。JG 来たな、 JG 来たな、 JG 来てる、ほら、今ここっす、頑張れ、おお、はいはいいいよ、いい感じ、いい感じの速度、ここは待ってくれ、お、え、終わった、入った、あ、入った、1やな、今、今1やな、5やから、2次2ね、やばい、ごっつい飛んだ、え、あれ、あ、飛んだっぽいな、1? いや、飛んだっす、多分飛んだっす、うわ、めちゃめちゃ荒れそうやな、これ、今日。うん、飛んだ、飛んだっぽいですね。赤ブレ、赤ブレ貼っても意味ない。めっちゃ探してる、めっちゃ探してる。めっちゃ探してる。たまちゃん来ました。アホそうな顔してますよ、これ。上下、前後リュック。前後リュック背負うよ、とか。やば。来たよ。三コース。じいじ、一言応援、応援の一言。頑張れ。頑張れ。気合い入りそうな。もうジェイジーはでも一発目で天地返し。ああ、しましたからね。天神切って天地返し。何がやった。じゃあ、タマちゃんどこ、二コース？三コース。三コース。うん、
あ、いいスタート。スタート。3の、次4で帰ってきます。4で帰ってきます。あ、天地返し。あ、おれへん。はい、え、おるわ、おるおる。おるおる。今トップ。するや。え、あ、あ、そこか。うん、モブいいなここですんのは、うん、一言すんのは私でもここは走ったですすいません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 らしいらしい俺も飛びそうで怖いんやけど翼さんまだかな、うん、だるそうに歩いてるだるそうに歩いてるだるそうに歩いてるだるそうにシャキッとせよピリついてるからあいだねあいだねどうでした、え、どうでした、撮ってる、撮ってます、ダメダメやけど、はい、ウィングの、ウィングの練習方法は、はい、こうや、はい、こう、こう侵入で、こう、はい、今日はこうウィングで、今日はこうで、正面から撮ると、はい、昨日は、はい、こう、はい、で、今日はこうあ、でも、デジタルでもこっちによるんですよね、結構、うん、こっちじゃなくて、あでも姿勢制御にはウィングは効いてるっていうこと、これワンチャンこれ B 侵入の時来るんじゃないですか、時代がこれ何のパーツでしたっけ、これ昔の可変ウィング、あーなんかこう動かせるやつ、シャパシャパ、昔カトゲーさんこれ使ってませんでしたっけ、これこれじゃないけど聞いたら聞いたよね、それあまたウィング、やっぱ空力は存在するっていう、あるあります、ああはい、流れ的な、速度も出てるでしょ、ウィングは軸ということで、軸わからん、でもいろいろ重量変えたからかもしれない、ヘビーバスダンパー昨日買ってましたもんね、めっちゃだったなこれこれめっちゃバカやん、見た目がこれ何どうなんかあの最初見た時の形が違う、大変出すとき恥ずかしい、はい、ありがとうございます、ウィングは効くということです、ウィングは多分さあ、今からね一次予選受かってきます、結構ね荒れてるようでございまして、結構飛んでるマシンが多いんですよね、はい、しっかり完走できるように、祈りますけど不安いっぱいです、まあ、昨日も昨日なんでね、とりあえず頑張っていきたいと思います、頑張ります、はい、今会場に登っていってます、この緊張感久しぶりですね、あ不安がいっぱいです、とりあえずね昨日と変えたのが、まあ、ブレーキちょっと変えたんですけど、まあ、あとちょっとモーターをちょっと下げましたね、はい、ちょっとワンパンで行くのはちょっと危険だなということで、下げていきました、それが功を奏すのかっていうところですね、はい、もうすぐレースが始まります、頑張ってきます、お願いします、はい、まだまさあ、2コーススタートですね、2コースは結構バランス崩しやすいんで、そこがどうですね、2コースは結構バランスが崩しやすいんで、なんとか左に寄せていきたいな、さあ、2コーススタートです、ジャンプが結構ね飛びやすいんで、それをなんとかね調整したいですね、吉野さん吉野さんやマジかじゃあ5人いきまーす、いきますよ、危ない、2コース2なんで3コースで帰ってきます、3コースで3コース入れ、あー危ない、はい、終わりました、いやあっけなかったですね、うん、まあ練習不足ですかね、なかなかちょっと昨日の時点でねちょっとセッティングを出せなかったっていうのがやっぱりちょっと敗因の一つかな、うん、辛い、もしかしたら岡山に参加するかもしれませんけど、今回はね、敗退ということでございました、無念無念です、とりあえずみんなの元に帰ります。
なんか空気が空気が重たい、うん、お疲れ様でした。お疲れ様でした。成績どうでしたか皆さん。しかしね、難しかったな。いや大変だったっすね。まあ、結局あのあれ天地返しで交差をして何週目ですか。一週目。一週目。なるほど。あのいろいろ対策してたよ、はい、こうなりすぎる、うん、まあなるべく平行飛ばそうとか、はい、まあこうね、こうなられたらその回転をさせられるとどうしようもない。そうですね。あれ、あれなんであんなことなの。コースのヘリに乗り上げてたとか。乗り上げたの。うわ乗り上げたの。なんかすごいの飛んできた。確かにね、いろいろね、この感じはね、やったっすけどね。この感じやったっすけど、こう。やっちゃう。確かに。でも姿勢制御で言うとか、千葉さんがやっぱり、あよっやちゃんと、あのウイングに縦ね、縦ね。だから、今までは、こう、うん、こう行ってたの。こう行ってたの。はい、はい、で、今日は、はい、こう。ああ、なるほど。こう行きすぎてない。今は、こう行ってたから、うん、多分、フルで簡単やな。千葉さんもやっぱり、こう。酸っぱい。どこで1周目、そう1周目のノースタートやったから1コースとか、うん、もうちょっとこう中に、ああ一番距離で、あーでもあーだす、あー距離そうです。でもタマちゃんはどうやった。僕は完走したらランを持ったんですけど、うん、みんな持てるわ。みんな持てるわ、そんな。みんな乾燥したらええな、持てるわ。この前行った乾燥症な思って、うんうん、見とったら、うん、レーンチェンジで飛んでるわ。乗り上げた。なるほどね。JJ 何周走ったあれ、結局。多分、3周走ったん、3周。あ、3周走った。今日5回ちゃんと、コースアウトしながらも5周走った。レーンチェンジしたやったっけ。きれいにレーンチェンジしたよ。ありがとうございます。3人、ワンピードランバーで多分飛んでる。うん。ちゃんと乾燥しとる。なるほど。誰やこれ。誰や。誰や。僕のミラノフドリアを。真ん中に沈んでる。結局一周目デジドラで飛んだ人が3人もいてるんですね。そうや。なんか僕らいる終わりに後ろか2番目やみたいな。はい。多分勝ち上がってるの20人ちょっとぐらい。少な。これマジオコやるんじゃないですか。オコやるかも。ごめん、もっと言ったらよかったですね。ごめん、まあ、あったっすね、こういうごめんね。加藤健も持ってくる。あ、そうか、40分から、見ましょう。今から加藤健さんのチャンピオンズがあるみたいなんで、ちょっとね、生配信で見たいと思います。ピザ、はい、何、アンスタクイズ。アンスタクイズ、何クイズ、誰クイズ。アンスタクイズ、あ、構わず、はい、はい、清掃官で明星スバルと同室なのは誰。分からへんかな。あ、そうか、分からん。明星スバルと相部屋なの。明けばしいスバル。合ってるし、合ってるし。はい、あ、スバル3人同室、4人でシェアしてる。じゃあ適当に言ったら2人言うたろか。天木和彩、カズハヤ、ヒーロー、ヒーロー、青いひなた、 あと一人誰、うん、分からへんな、ほんまに。ニキ、おお、正解。シーナです。シーナです。